持ってなかった。くわ言ってるんですけど、いや、明日食べようかなと思って。为什么？変えたい。半分ありゃ多分こんだけ杉がある。でもあれつけてね。あと手がつける。ピッツァ。あ、いいんじゃないですか。下焼肉。
い感じです。賑わってるんで上をネビが石焼きスタイル。熱っ。お任せします。お任せします。